初めて聞きましたね。そうですか。でその主任教授はシカゴタイムズの編集局長を十何年も務めた人で新聞人なんですけどね。シカゴタイムズの新聞人なんですけれども、その人が言ったんです、はい、マスコミに出る人間は二流だと。マスコミに出る人間は怒らないでください、ね、二流だと、はい、出たがる人間は三流だと。出たがる人は三流、はい、そして出す人は、はい、我々出す人は四流の人間だよと。四流そしたら、我々11名だったんですが、はい、じゃあ一流の人間はどこにいるんですか、誰なんですかって言ったら、はい、一流の人物というものはこれが私が君たちに与える最後の宿題だと。ほうほう、一生かけて一流の人物になるように努力をしなさいと、こう言われました。ほうほうほう、これ27歳の時でした。ああ、そうですか。それから60年、はいはい、それから60年かけて、じゃあ私は何を見出したかということになるけれども、さあ一流になれましたかね、はい私はですね、はい、一流のなる人物を、私の宿題に対する答えは、はい、三無四戒五性七悪十行で、もう一度三つのない、はい、四つの戒め、はい、五つの反省、はい、七つの社会悪をなくするよう努力すること、はい、努力すること、はい、で党の実行することにまとめてみたんです。そうですか。いやいやいや、三無とは何かというとですね、三、はい、つのないですね、はいはい、三無、はい、持たない、ためない、残さない。持たない、ためない、ためない、残さない、残さない、はい、はい四戒、四戒、四戒というのはですね、戒めですね。これは口語解き尽くすべからず、口語解き尽くすべからず、はい、服受け尽くすべからず、服受け尽くすべからず、受け尽くすべからず、はい、はい、聞く持ち尽くすべからず、はあ、聞く持ち尽くすべからず、はい、4番目、勢い使い尽くすべからず、はあ、これは私の言葉じゃなしに、中国の偉い盆さんで法縁という人がいたんですが、その人の自分の一生涯の生き方だったんですね、うん、はい、それを私は、なんていうお坊さんですか。法縁、法縁、法律の法に、はい、演出の縁ですね。ほうほう、法縁、はい、はい、法縁の司会です、はい、それから次の五世は五つの反省なんですが、はい、つの反省、はい、半分でいい、半分でいい、人並みでいい、はい、普通でいい、半分人並み普通、はい、平凡でいい、平凡、ほどほどでいい、ほどほどでいい、ハイフエホです。なるほど半分でいい、人並みでいい、普通でいい、はい、平凡でいい、ほどほどでいい、というところが人間はいいところじゃないかというところです、はいはい、ハイフエホ、はい、ハイフエホ、なるほど。これが五歳ですね、はい、それから七悪七悪、これは七悪の社会悪というものは、はい、理念なき政治一つ、はい、2番目が倫理なき経済活動、はい、3番目が献身なき社会、はい、人間関係って言ってもいいですが、それから4番目が人間性なき科学、はい、5番目が人格なき知識、人格なき知識、はい、それから6番目が労働なき富、労働なき富、はいはい、7番目が良心なき快楽、良心なき快楽、はい、この7つは社会悪ですと、はあ、これをなくすように努力をしなければなりませんよと、はい、いうことです。なるほど、はい、いや、なんか襟正さなきゃ、正して聞かなきゃならんような雰囲気に最後の実行は、党のやること、はい、日々努力すること、はい、読書会書く談笑笑歩上楽、はい、この等です。もう一度ゆっくり読む、読むことですね、はい、読むこと、つまり学ぶことですよ、はい、学ぶことね、はい、それから2番目の章は書くこと、ほうほう、何でもいいから書くことが一番自分の頭を整理することに役立つと思うんです、はい、それから3番目が解、解くこと、
解くこと、ね、何でも問題を解くように努力すること、はいはい、4番目が書く、覚える、覚える、覚えること、はい、覚えることを努力しないと地方省になっちまうぞと、はいはい、私が今一番努力しているところです。坂井さんまだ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 、いやもう86ですからね。あと20年大丈夫ですよ。それから次の談笑は、よく人と話し合って、はい、談笑して笑って笑いなさいと、話し合って笑い合い笑いなさいということで談笑、はいはい、それから次の笑歩というのは、次の笑は歌いなさい、ほうほう、カラオケです。はい、カラオケですね。私週に2回行くように努力してます。そうですか。はい、ほうほうほう、一番健康にいいんじゃないですかね。はい、そう言いますね、はい、音楽療法を取り入れてる大きな病院なんかはこの頃次々出てきてますからね。はい、分かりました。その歩の方はこれ歩くことです。ほうほう、毎朝5時半から1時間かけて4キロから5キロ歩いてます。ほう、雨が降らない限り欠かしたことありません。130歳まで生きるつもりですね。それから最後の序楽は、この序は非常に難しい字ですが、思いやりっていうか、自分にしてほしくないことは人にしない、はいはいはい、女に口と書いて心って書く字です。非常に難しい、あんまり使われない言葉ですけど、自分が望まないことは人にもやるなということ、人には思いやりの心を持って接しなさいということですね、はい、それから最後の楽は楽しむことです、ええ、なるほど、生きてることは楽しむことです。はいはい。この十を実行しています毎日。あ、そうですか、はい、いや素晴らしいことだと思いますね。神田さん、マイクの向こうの神田さん、どうですか、坂井さんの今おっしゃること聞いていて、打ち当たりする部分あるでしょ。ありますよね。でも、ね、そうですね、はい、人に歌あり歴史あり、何ですか、火曜ダイヤル797、これはこの放送は FM 宜野湾のスタジオから、坂井武蔵さんをゲストにお招きをしてお届けをしております。今日はもう32度か3度ぐらいまで気温が上がるということでね、慰霊祭は終わってるかな、2時半、11時50分頃からでしたかね。あるいはこの炎天下の中、本当に大変だと思いますが、そうですね、まあ、何十年経ってもやっぱり肉親を失った子や親を失ったこの悲しみは消えないと思うんですよね。年月に関係なくですね、平和を祈りたいもんです。さあ、神田さん、はい、リクエスト曲2曲続けていきましょうか。わかりました。はい、2曲目なんでしょう。ふるさとの雨と、ふるさとの雨、夕菜の花。はい、じゃあお願いしましょう。どうぞ。
おしまい。神田さん、はい、最初びっくりしました。ええってから。まあ、あの夕菜の花、それからふるさとの雨、これは、まあ、皆さんよくご存知の福原恒雄さんの、ね、作曲で、また芭蕉布もそうですよね。これからお願いする芭蕉布もそうなんですが、まあ、福原先生の作った歌は本当に沖縄らしい、私たちのチュン袋そのまま五線譜に載っているような感じの歌が多いですね。ありがとうございました。さあ、それで、酒井さん、はい、今度はその、まあ、論語のお話は今日はこれくらいにして、それから沖縄の由来話ですか、はい、それをちょっとご紹介お願いしたいんですけど、どういったことを。はい、わ、はい、かりました、はい、前よ読みましたですかね、沖縄島の始まりっていうのは。いや、これまだやってません。あ、そうですか、はい、じゃあそれ一つ、その前にね、はい、あのほらイオン、沖縄、あの、はい、北中のね、はい、そこで、まあ、あの琉球カレンさんと、はい、コラボでやりました朗読会、はい、まあ、酒井さんも、それから前田さんですか、はい、それから代表の大山さん、はい、まあ、不詳私もお手伝いさせてもらったんですが、はい、いいですね、ああいうふうな雰囲気のでやるというのもね。カレンの皆さんも大変張り切っておりましたしね、まあ、ラジオ機の皆さん、告知をしたから行かれた人もいるかなとは思いますが、こういったことをですね、これから、まあ、場所、それから、時、それを決めてやっていくことがあると思いますので、皆さんも足運んでくださると大変ありがたいですね。さあ、それじゃあその酒井さんに、その沖縄の由来話、その中から最初は何でしょう。沖縄島の始まり。あ、沖縄島の始まりですね。これ行きましょうか。はい、お願いしましょう、はい、どうぞ。それでは沖縄の由来話から、沖縄島の始まり、はい、昔々この世に沖縄島がなかった頃のお話です。神々の住む世界に天御清という神がいました。ある日のこと、天御清は天上界で一番位の高い天帝に呼ばれ、この空の下に神々が住むべき神聖な場所がある、だがそこはまだ島になっていない、これから降りていって立派な島を作ってまいれと命じられました。命を受けた天御清は早速天上界から舞い降りて下界の様子を見に出かけました。そこは心の休まる美しいところですが、東の海の波が西へ打ち越し、西の海の波は東の海に打ち越すというありさまでした。天御清は天上界に戻ると、天帝の前に進み出てうやうやしく申し上げました。美しい場所ですが、いつも波に現れ住めるようなところではありません。石と土、そして草と木を下されば島づくりを始めたいと思います。天帝はすぐに必要なだけの材料を天御清に与えました。天御清は天の荷車に材料を乗せて天下り、早速島づくりに取り掛かりました。まずはじめに国神のヘドにアスムイを作り、次に亡き人のカナヒヤブを作りました。それから南に下ってチネンムイ、セーファーウタキ、ヤブサツのウラハラを作り、玉城のアマツズ、久高島のコバウムイを作りました。さらに水ムイとマダマムイを作り、島々のあちこちにたくさんの森やウタキを作りました。こうして天御清の手によって9つもの聖域が生まれ、美しい沖縄島が出来上がりました。それから数万年が過ぎました。ところが島には天御清の他には誰もおらず、神のご意向を知らしめることができません。そこで天御久は天に舞い上がり、かしこまりながら天帝にお願いしました。
どうぞもっと多くの神々を使わせてください。よくわかった。しかしそれぞれに役割のある神々を天下りさせることはできない。天帝はそう言ってしばらく考えていましたが、やがて自分の御子を男女を一人ずつ使わすことにしました。二人の御子は住まいを別にしましたが、吹き通る風の力によって女神はこう宿し、三男二女の元気な子供を産みました。そして長男は天孫子として国王となり、次男は各地を治めるアジの始まり、三男は百姓の始まりとなりました。また長女は神を祀るノロの長である聞こえ大君、次女はノロの始めとなりました。こうして人々の身分が決まりました。沖縄の歴史書中山聖巻によると、天孫子王統は25代、17802年間続いたといいます。もちろんこの王統は神話と伝説の王統ということになります。以上。はあ、なるほど。いやこういった話、神田さんちょっとお話聞きましょうか。民話なんか興味あります？はい、結構好きですね。はい、特にこの沖縄がどうし、沖縄島がどうしてできたかという話とかね、うん、でこの本の中には宮古島の始まりとかね、石垣島の始まりもあるんですよ。はい、で読んでいて大変楽しいんですね。酒井さんね、宮古島の始まり読みましょうか。ああついでだからお願いしましょうかね。その前にすいません、もう一回だけ CM があるので入れてもいいですか。はい、お願いします。はい、お願いします。火曜ダイヤル797、人に歌あり歴史あり、最後のコーナーまで来ました。さあ酒井さん、それではその宮古島の始まり、はい、はい、それをぜひ聞かせてください。お願いします。わかりました。はい、どうぞ。では宮古島の始まり、昔々この世にまだ宮古島がなかった頃のお話です。はい、ある年、天上界の王である雨の手だが天の岩柱の端を折って矢組という神に言いました。この岩柱の端で下界の良い場所に島を作っておくれ。天帝の命を受けた矢組は早速天の湯の翼に向かい、下界に広がる大海原を隅々まで眺めました。湯の翼、私の発音は宮古島大丈夫です、大丈夫です。湯の翼からは下界の様子が手に取るように分かりました。場所を見定めた矢組がえいっとばかりに岩柱の端を投げ入れると、岩柱の端は水しぶきを上げてバラバラに砕け散りましたが、みるみるうちに一つに固まり、やがて平らな宮古島ができました。島ができると天帝は大喜びで岩だらけの島を赤土で覆いました。次に天帝はこいつのという神を呼び寄せて言いました。下界の島におり、人の世を作って島の守護神となっておくれ。天帝のお言葉にこいつのはかしこまりながら申し上げました。恐れながら一人では作れません。なぜじゃ、お主は立派な神ではないか。
私は拝み、男だけでは人の世は作れませぬ、ぜひ女神をください。これには天帝もうなずき、恋玉という美しい女神を見合わせました。こうして恋角と恋玉は力持ちの森下の神や護衛の神々を従い、七色の雲に乗って下界へと向かいました。そこへ天上界を追い出された鬼どもがわんさか現れて立ちふさがり、美しい恋玉を連れ去ろうとしました。森下の神は激しく怒り、天の矛で鬼どもをなぎ倒そうとしました。またビッピマルの神は火を使って鬼どもを一人残らず焼き殺そうとし、アマビサの神は豪雨でもって鬼どもを押し流そうとしました。ところがこいつのはこれを押しとどめ、白いご飯を鬼どもに与えて、衣の袖で鬼どもの頭上を払いました。これにはさすがの鬼どももこいつのの前にひれ伏し、刀や槍などの武器を収めて通してやるのでした。こいつのとこいたまは島に降り立つと、ピアル水アメクザキ、ピアル水アメクザキの地に住まいを定めました。二人の神は力を合わせて島立てを行い、やがて拝みムニダルと女神カダマを生みました。しかし島はどこもかしこも赤土で覆われていたので、畑を耕しても泡などの作物が何一つ取れません。このままでは生きていけない。こいつのとこいたまは赤土の畑を眺めながら途方に暮れるのでした。雨の手だはこれを憐れみ、赤土の上によく肥えた黒土を降らせました。すると泡がよく実り、畑一面に金色の穂があふれました。また雨の手だはムニダルとカダマが年頃になると、紅葉を身にまとった奇想の拝みと、青草を身にまとった不作相の女神を天下りさせました。こいつのとこいたまは天帝の計らいに感謝し、ムニダルと不作相、カダマと奇想を夫婦にしました。そしてムニダル夫婦には島の東の土地、カダマ夫婦には島の西の土地を与えました。これが今日の東中曽根、西中曽根だということです。そのうちムニダル夫婦からはヨナオシノマヌスという男の子が、カダマ夫婦からはソイマラツカサという女の子が生まれました。この二人が後に夫婦となり、たくさんの子孫ができて宮古島が栄えるようになったということです。なるほど。ありがとうございます。まあ、宮古出身の私が初めて聞きます。こいつの、それからこいたま、この二つの二人の神が作ったということですね。そういうことですね。ああ、なるほど、面白いですね。さて、火曜ダイヤル797、人に言うたあり歴史あり、今日は酒井武蔵さんをゲストにお迎えしてお届けをしました。慰霊の日です。心の中でも結構ですから、沖縄が平和になりますように願いたいもんだと思います。そうですね。それじゃあ皆さん、また来週です。ご健よろしゅう。さよなら。失礼します。